プラモ技伝承。さあこちらのコーナーはですね、毎回プロのモデラーさんに、その奥義を伝承してもらうコーナーでございます。さあ今回は桜井翔と、よろしくお願いします。ピンマイクがつきました。本当申し訳ないですね。いつもあの声のね、あのボリュームがとかいうね、コメントをたくさんいただきまして、最初は頑張ってるんですけど、集中していくとどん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 いつもの声。しょうがないよ。しょうがないと思う。だから俺みんなが悪いと思う。いやでもこれのおかげで心置きなく、はい、そうですね、はい、今回はちょっと多少小さくなっても、はい、こっちが拾ってくれますんで、はい、ね、またさらに我々はボリュームピンマイクの意味がなくなってしまう。これはこれで拾うでしょうか。桜井翔との声が聞こえねえよっていうコメントもちょっと欲しいんで、我々どんどん上げていきますんで、すいません、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ今回の奥義はどうですか。はい、今日はウェザリングを一通りやってみようかな。やった、いいですね。部分部分じゃなくて、そう、1回目の時がちょっと時間がねってことで途中で終わっちゃったじゃないですか、はいはいはい、どうしてもあれが引っかかってるんで。なるほど、ちょっと心残りだったところ、一体綺麗に汚してみようかな、はい、あーすごい。さあどういったものを、ね、はい、そう、キヨシさんはね、キヨシさんです。桜井翔太のね、テクニックがね、パクリパクリの音皆さんのね、やつを全部パクってますからね。でも上手になりますよね、本当にね。はい、今回はこれです。はい、スコープドッグ、ちょうどボトムズダグラム選手権、はいはいはい、やりました、はい、我々ライブで、はいはい、なのでこれを取り上げてみようか。はい、ちょっとね、遅いんですけど、僕も1個作ってきました。おお、かっこいい、かっこいい、かっこいいじゃないですか。同じキットですよね。同じキットです、はい、すげえ。これ昨日1日で塗ってきたんで。え、1日で、ね、わ、すげえ。うわうわ、リアル、すげえ。これウェーブさんの35分の1の、はい、スコープドッグなんですけど、はいはいはい、まあ、2種類出てて、はい、うん、ターボカスタムと、はい、通常版ですよね、はいはいはい、でこれが成型色です。はいはい、あ、元の色こっちなんですね。そうです、ええ、はい、この成型色に、ウォッシングとかフィルタリングとかやってるんで、はいはい、基本塗装してないです、これ。あ、はいはい、あ、成型色の上からウェザリングだけでこうなってるんですか。はい、これは成型色生かしというやつ。はあ、うん、すげえ、あ、全然そう見えない。そう、全塗装の感じする。そうだから、ウェザリング、まあ、なんとかイングなんとかイングあるんですか、はい、そのウォッシングっていうやつ、まあ、フィルタリングと実はやってること一緒なんですけど、はいはい、それで実はこれだけまず色味が変わるっていうところからお話をしていきたいな、はい、うわーすごい。で今回使うのは、はい、こちらですね、はいはい、これは、ガイアノースさんの、はい、ボトムズカラー、はい、グラデーション入れずに、はい、普通にベタ拭きで塗ってきました、ね、なるほど、そのまま塗装したやつですね。これもいい色っすね。すげえいい色っすよね。いい色。あれですよ、アニメーションのカラーチャートと同じ色で調合したというシリーズ。そうなんですね。そうですね、これまずツートン、はい、かな。そうやって見ると、もともとの成型色ってちょっと明るい感じしますよね。そうなんですよね、はい、どうしてもやっぱりプラにペレットに混ぜるから、うん、はい、完全に同じところまではなかなかいかない、はいはいはい、でこれがバイザーとかのブルーで、これが武器の、はい、ね、これボトムズ用に出てるカラーですよね。そうですね、ボトムズカラー、だからアニメの色と一緒なんで若干明るく感じますよね、はい、うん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 、だから問題はいろいろね、暗い色から明るくした方がやりやすいって人もいるんですけど、はい、割と明るい方から暗く作っていった方が、混ぜた方が実は濁りが少ないんで、あ、いじりやすいですよ。はいはいはい、はい、そうなんだ。ウォッシングとかかけていくとだんだんトーンが落ち着いていく方がいいですよね。逆にこれ混ぜて、もうちょっと暗くするにしても、はい、濃い色に白を混ぜて明るいのを作るよりは、はい、と結局白混ぜるとどんどん色が濁ってくるんで、はい、パステル調になるんで明るめに調色してある方が実は使い勝手がいいんですよ。なるほど、あ、それ計算してやってんですね。そう思いますよ。偉いなぁ、偉い、偉いですね、偉いな、ガイアです、お世話になっております。なのでまずこれで基本色塗って、はい、でこの上にいろいろウェザリングを加えていこうかと思います、はいはいはい、お願いします。でまず最初はさっき言ったウォッシング、はい、ウォッシング、はい、ウォッシングとか、うん、フィルタリングとかって同じエナメル系とか油絵の具とかを使って薄めたものを塗っていくんですよね、はいはい、やること、道具、材料全部一緒なんですよ。目的が違うっていうのね。ウォッシングの場合はなんかこう
例えばこれツートーンじゃないですか、はい、これの統一感を持たせたりするために一回落ち着かせる、はいはいはい、あ、そうなんですね、はいはいはい、で、フィルタリングの場合はもう色味を変更しようと、もう本当にフィルターをかけたように、はいはいはい、ここまで色変えると多分フィルタリングっていうカテゴリーに入ってくると思うんですよね。なるほどなるほど。下出るカラーとかで、あの、はい、グレイズとかの塗料でやるようなもんですね。そうですね、色自体をこう変え、うん、変えちゃうっていう、はい、じゃあまずそのウォッシングからやってみましょう、はい、早速ですけど、まあ、エナメル塗料とかでやるのが一般的なんですけども、はいはい、ちょっと今日は洗車モデルなんか作るときによくやるパターンで、はいはいはい、油絵の具使ってやってみます、なるほど、はい、これはバーントアンバーっていう、はいはい、アンバー、うん、アンバーしかもバーントだから焼けたアンバーの色、はあはあ、うん、おお、まあ、焦げ茶なんですけど、これが割と一般的に使われる万能な色ですね。はい、すね、バーントアンバー、はい、これを覚えておいていただければ、はいはい、うん、バーントアンバー、もうちょっと明るいなとこのバーントシェンナというのが、バーントシェンナ、シェンナ、バーントシェンナ、あの、もう、もうバーントシェンナ、どういうみたいに聞こえる、九州、あ、九州、九州かな、九州。で、とりあえずこれをまず紹介しておかなきゃいけない、はい、油絵の具用の溶剤というか薄め液ですね、はいはい、これ売ってんだ、これ売ってんですか、はい、ペトロールとかとターペンタインですね、この、 墨入れとかを、はい、割れにくくするためにエナメル溶剤じゃなくてこれ使う人も結構いますよね。いるけど、でも逆にこいつの乾燥は遅いんですよ。あ、うん、だから塗料の伸びはいいんですけれども、はいはいはい、その分揮発しないんで、はい、結構割れますよ。ああ、そうですか、うん、これもね、どっちが割れるかっていうと、やっぱペトロールの方が割れやすいかな。こっちは思いっきり石油なんで。はいはいはい、でこっちはあの松。はい、まあ、松屋にじゃないですけど、松の油から作ってるんで。松の油からできるんですか、うん、横に成分書いてあるんで、見てもらうと分かるんですけど、だから石油の匂いがダメっていう人はこっち使った方が。ばあちゃん家に松の木があるから、ちょっと作ってみよう。これを作る。そっから始める。そっから始めるぞ。ちょっと匂い。どっちも溶剤ってことですよね。そうです。でね、まあこれでもいいんですけど、もう一つちょっと紹介したいのが、はい、さっきの割れの話だと、これガヤノツさんから出てくる速乾性なんで。かくの早いですね、はいはい。もうすごい早いですよ。はい、すごい早いですね、うん、もうあっという間パッて開けたらもうふわってもうなくなります。いや、ほんとに、ほんとほんと、ほんとに小皿出してたらすぐなくなっちゃう。この小皿3分で、揮発しちゃう、うん、ただ早いってことは伸びが悪いので、はい、ビシッと墨入れたい時とか、うん、怖い時はこれぐらいが、塗ってじっくり、塗料がプラモの表面でこう動いて、はい、綺麗な模様を作りたいとか伸ばしたいんだったらやっぱこっち使ったりして、なるほど、そうですね。ちなみにこれが普通のエナメル溶剤ですよね、はいはいはい、その結構フィギュアとか の、うん、あの顔とか塗装するときは結構これ使ってますけど、ね、はい、でも こっちぐらいがやりやすいです、はい、フィギュアの塗装するとき、ね、こっちだとちょっと早すぎて、はい、結構しんどかった、うん、もう一つこちら、ああ、ジッポーオイル、うん、はい、ね、墨入れとか結構これでやる人もいますよね。ただね、これ10年ぐらい前に厳密には少しね成分変わってるんですよ。あ、そうなんですか。じゃあ今のジッポーオイルじゃあちょっとあんまり良くないんですか。むしろ100円ショップのライターオイルの方が昔のに成分近いですね。へえ。だからヤバくなった時にこれ僕10個ぐらい買って、それどうやって分かったんですか。いや、流しててあれ違ういつもと、ああ、それで気づいたんですね、うん、たらどうもそうらしいという話を聞いて、でね、このじゃあ、はい、乾燥速度の違いをちょっと、これは古い方、これ古いやつです、うん、ほら上こんなん、うわ、うん、本物サビっすか。本物ですよ。いや、モテラーさん分かんないですよ、もう塗装されたら。かっこよくするために古い感じだった、古い感じだった、自分で使うけど、自分で昨日新品買ったから撮影のために使い込んでる感じ、ちょっと埃も多分偽物なんで。だからそう見えてくるからな。じゃあね、ちょっとそうですね、じゃあ3種類やってみましょうか。はい、うん、はい、バーントアンバー、これ覚えとかなきゃ、はい、油絵の具ですね。油絵の具、言うならば油絵の具、はあ、これ1本買っとくと、まあ、10年ぐらいは持ちますよ。そんなにね、使わないので。それぐらいシャバシャバで使うってことだよ。そうですね。あんまり劣化もしないんですか。劣化もしないですね、油絵の具自体は。例のジッポーオイルですね。フルジッポーオイル。フルジッポー。フルジッポー。
ヴィンテージ。ヴィンテージ。で、これ、はい、ガイアさんの速乾性。速乾性。これは早くしないともうす、もう乾いてる。速乾ですね。すごいね。じゃあ、一個ずつこれ。はい。まあ、2回ぐらいシャッシャッとやっていただきます。はい、うん、じゃあ、誰かかかる声を。はい、行きましょう。はい、行きましょう。せーの、スタート原稿なんだよ。はい。やりましたよ。はい。うわ、これ、ちょっと置いとくと。はい、あっ、うわ、気になる。ほら、もう。早っ、うわぁ、うん、うん、なんかもう乾いたんじゃねえ？ああ、もう乾いてる。乾いてる。マジか。速乾。速乾。こっちはまだちょっと濡れてるもんね。はい、こっちまだ。こっち全然。うん、ひたひた。ひたひたですね。そう。だからこの乾燥時間の差を使ってどういう効果をしたい、はい、作りたいかによって使い分けるのが一番いいと。はい、なるほど。でも手際良くないともうね、乾燥の速さとかもう関係なくこっちがもたもたしちゃうから、はい、もうこっちは墨入れとかピンゴッシュとかあと割れる関節とか、はいはい、そういうところに特化して使うのがいいと思います、ね、あで全体的に色を変えたかったりその筆のタッチを残したいっていうところはやっぱりゆっくり、はいはいはいうん、2日ぐらいかかるんですけど、はいはいはい、完全乾燥まではじゃあちょっと2日待ちましょうこのまま、はい、すいませんちょっとスケジュールいろいろあれですけどすいません本社に電話して協力的ちょっと圧倒的にエナメル早かったね、はいはいはい、でその次がジッポイジッポイもだいぶ早いですよね早いですねジッポイも早いですね、うんうん、だからね今回ちょっと使えるってことを証明するためにこれでやってみましょうかはい、はいうん、これでやってみようとおおジッポイルでジッポイルであえて、うんまあ、100円ショップとかに売ってるこれはそのオリジナルの10年ぐらい前に買い話のやつなんですけど ね,、はい、ね皆さん買うとしたらでも100円ショップとかのライターオイルとかの、まあ、でもジッポイルでもそんなには変わらないですああ、はい、そうですかあの若干成分が変わったっていうだけで、うん、前ほど早くないっていう感じああ昔はほら、これ学生時代とか、机にバーってやって、火つけて、バッって回して、はい、しませんよ、そんなあるでしょそんなあるだけどしませんよでもほら、すぐ揮発するから大丈夫って言いませんでしたやったことないですけどねやった顔だったはい、ちびっ子たちは真似しないでね、そういうことはじゃあまあ、これは速度は分かったところで、はい、もう一つ、こちらよろしいですか、じゃあはい、はいこれね、艶を消してきてるんですよ。はい。艶消しを吹いてきてる状態。はい。こっちは艶消し。はい。こっちは成形色のまんま。ああ、だいぶ艶ありとないし。違いますね。はい。これで、まあ普通に、こう、艶艶のところに塗ると、はい。まあ、こんな感じですよね。はいはい、はい。そうですね。普通に弾いて。軽く弾いて、で、そのエッジのところにちょっと溜まるっていう感じ。はいはい、で、これ艶消しを吹いてるので、はい、表面ザラザラに荒れてるじゃないですか。はいはい、はい。これちょんってやるとね、じわっとこう滲むんですよね。滲みますね。その艶消し拭いた後に墨入れしようとしてじわーってなって、はい、消そうとしてももう消えないんだよね。そう。まあみんなそれ失敗したりするじゃないですか。逆にこれをその失敗を使って、はいはい、それでウォッシングしていこう。おお、うん、いいんですか失敗を使って。うん、いやウォッシングの場合一回拭いた方が、はい、じわーっといい感じの。シミというか、なってて色も変化するっていうのが分かると思う逆にそれが良くなると、はいはい、じゃあ早速行ってみましょうかはい、はい、行ってみましょうで、例のごとくですね割れが怖いんで、はいはい、バラすところはバラさないああそうですね負荷がかかってるところから割れていくんですよねそうなんですね、はい、これね、一回仮組みすると分かるんですけど、はいまあ、このキットでやばいのはこれですねここにグイッと入って、はい、これも入るんで内側から外側にテンションがかかってるんですよ、はい、ここが必ずやられるんで、ね、だから関節とか、はい、こういう穴に対して刺すじゃないですか、はい、するとこれがパキッと、はい、これぐらいがいいかなそれぐらいがいいでしょはいじゃあ行きましょうわかんないですけどこれかなかなっていうかはいはい、はい、でまあさっきみたいにこう、はい、ジャッとこうあ、にじみますね。いいですよ。はいはいはい。ほら、もうなんか、色味が、はい、ちょっと茶に、オリーブドラブ系に、オリーブグリーンみたいな感じになってますね。そうですね。こうやってね、全体的に。グリーンと茶の間ぐらいの。そうそう。これが結構スケールとかでは、なんか重厚感あってかっこいいですよね。そうなんですよ。ロボットアニメが、最も
そのリアル系に傾いた時ですよね、この頃。そうですよね、うん、で一番最初このスコープドッグの絵が出た時、はい、どうしようかと思って、うん、俺これ好きになれるかなと思ってびっくりして、それがこんな30年も作り続けるとは、うん、そうですね。はい、とりあえずまず、はい、ごめん、もうこの上のボンネット部分は乾いちゃってると思いますね。はいはいはい、じゃあこれ次々とやっていきましょう、はいはい。はい、俺らピンマークついてない拾えるかなこの声ピンマークでも拾われへんからこの喋りながらその塗装するとかって相当難しいですよね、実は。あのどうなんだろう、慣れちゃったっすけどね。でもなんか作業によってはもうちょっと黙りたいなっていう時もあるじゃないですか。はい、はい、そういう時ってどうされてるんですか。まあ、家でいるときは普通は喋んないですけど。いや家でいるときはどうでもいいんですよ家でいるときは好きに作ってくださいで桜井さんとかって結構人前とかでハウトゥーでやらないといけないじゃないですか、はいはい、ただこの作業は正直説明はしたいけど、今これちょっと黙っときたいなっていうときイベントとかでシーンとなっちゃうじゃないですか。でもね、意外に僕喋り続けちゃうんで、あ、うん、なんか聞かれると喋りながらやっちゃうし、隣に誰かいると黙ってるのが逆に辛いんで。いやそれはでもすごいですね、うん、あの最近木村さんとね、はい、こういう料理、木村さんが料理を作りながら、はいはい、まあ、説明しながら作るっていう。キムニーですよね。キムニー、はい、あのホビージャパンの木村さんじゃないですよね。こっちのプラムの話してたんで、木村さん。ケイ先生でもない。ケイ先生でもない。キムニーの方。キムニー、はいはい、キムニーはその、はい、まあ得意じゃないですか。はいはい、昔からやってる。でもその得意な人が喋りながらまた作ると再確認するみたいなこと言ってて、説明しながらやったら自分でまたなんかその、なるほど、入ってくるっていうか、意識せずにやってたところとかが、あ、そうやな、これまたみたいな感じの、それありますね、あります、確かに、うん、はい、あ、でもそしたらまたなんか自分にもいいんだみたいな、あ、やっぱすごいいいこと言うな、ね、あの感覚でやってる部分が多いんで、はい、じゃあ人を説明するかっていうとね、はい、なるほどなるほど、あ、確かに、うん、ほら、もうこのお皿が乾いてるの分かります？あ、本当だ、作業中に、はい、あ、本当だ、だからちょいちょいこう溶剤というかね、はい、オイル足したりしながら、はいはいはい、濃さを調節しないと、はいはい、変わってきちゃうんですよ。なるほど、うん、で、さっきのあのこれペトロールでしたっけ、はい、無傷サラサラ、まだ、あ、本当だ、本当だ、ほら、後からやったね、ジッポーオイルの方こんなに乾いてるの、本当だ、多分あの、キュー太郎さんのやつなんかもうないんじゃないですか。だ、まだ、まだ量がね、量がいっぱい量があるみたいでもうないんじゃないですかあります、あるんだ、あるんだ、嘘はつけないね。シュッ。本当っすね。工作室さんに迷惑。わー、すげー。わー、すごい。わー、すごい。まあ、もうだいぶ乾いたんで。こんなにかっこいいな。ね。すごいですよ。まあ、後でちょっと調整はしますけど。だって作業入って10分ぐらいですか ?10 分ちょっとぐらいですか?10分ぐらいですね。ね。早い。ほーら。全然違う。もうこれをやるだけでやっぱり。ね、はい、急になんか汚れてるというか質感が、質感、うん、うわー、いいっすね。まずはこの第1弾のウォッシングというやつ、これを少し乾かしてからまた次の工程、はいはい、もう畳みかけていくんで、いろんなの、あ、さらにどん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 進化していく、はい、はい、じゃあちょっと1回待ちましょう、はい、さあ、というわけでフィルタリング終わり、トップコートをしてきたところでしょうか。はい、はい、1回ね、艶消しを拭いて、はい、この後、まだエナメルを使った熱作業をするので、はい、さらに汚していくと、そう、はい、さっきの、フィルタリングのやつが溶けてしまうといけないんで、はい、本当は十分乾燥させればそれ大丈夫なんですけど、うん、はい、ちょっと今回は時間短縮のために、ちょっと撮影のためにですね、うん、艶消しを拭いて保護層を作ってきた、はい、これで大丈夫です、はい、はい、さあ、ここからどうしましょう、はい、次はね、ピンウォッシュというやつ、ピンウォッシュ、はい、
さっきのフィルタリングウォッシングと一緒で、うん、まあ、はい、インウォッシュっていうのは基本的には墨入れにかなり近い。墨入れっていうと線のところにビシッと入れる感じですけど、うんうん、はい、まあ、その線の周辺もぼやっと入れて、例えばシャドウ向き的な、そうですね、あのリベットであるとか、はい、こういうところにアクセントをちょっと濃い色で、はい、ちょっと強調する感じですね。そういう感じですね、はいはい。先ほど茶色でやったんで、はい、まあ、どの色使おうかなんですけど、今回、はい、あのガイアさんのこういうエナメル塗料があるので、はい、スス&オイルですね、はい、この辺使ってやってみようかと、はい、まあ、濃い茶色を使うのが割とセオリーなんだけど、ちょっとこの辺使っても面白そうなんで、はい、ちょっとやってみたいと。そうか、そういうことですね。これは希釈的にはどうなんですか？もう、ある程度調整されてる感じですか？いや、結構ドロッとしてますね。ドロッとしてますか、うん、それで今回はじゃあこの例の速乾性のやつ、速乾性の、はい、じゃあこれでいってみましょう。ちょっと濃すぎたかな、はい、映りやすいようにちょっと手の位置を動かしてください。声の方を頑張ろうと思うと、はい、手を隠しちゃったりとか基本ね。いいです、声はあんまりも気にしなくて、ね、今日はピンマイクがついてますから。そうですよね、はい、ピンマイク&ピンウォッシュでいきます。おお、なめんじゃねえ。ヤンキーがいる。で、そうですね、じゃあ例えばこの辺、はい、まあ、リベットがあってこのモールドがあるので、ここにちょんとちょんとちょんとスッと流れていく、いながら、その周辺にちょっと色が残るぐらいの、ね、あ、いや、もういい感じ。逆エッジのとことかね、はい、じわっと残りながら、はい、モールドが強調されるので、はい、とこですね、はい、あ、入って口はあ、こういうとことか気持ちいいですよね。まあ個人差ありますよね、気持ちいいかどうかっていう。これは気持ちいいですよ。気持ちいいですね。これは気持ちいいです。ああ、いいですね。俺はこっちの方が気持ちいいですね。ああ、こっちですか。人それぞれ。人それぞれ。例えば肩のとことか、はい、結構ずっしり入っちゃったんで、はい、ずっしり、まあ、綿棒でこう拭いたりとか。はいはい、でちょっとなじませる感じで。そうですね、あとはさっきの筆に溶剤つけてぼかしていくっていうのもね、はい、ああ、いやでもその汚しの、流れでの作業なんで、ほんとちょっとミスとかも、あんまり細かく気にしなくて大丈夫ですよね。そうですね、はい、そのミスっちゃったやつもそういう汚れの一部としてしまえばいいんで、はいはい、そうだからね、このウェーブのボトムズシリーズも35分の1じゃないですか、はいはい、模型が小さいでしょ。ガンダムで考えるとこれ MG じゃなくてやっぱ HG サイズじゃないですか、はいはい、だから結構ねちょこちょこっとした墨入れとか、はい、ウェザリングをやりがちなんですけど、はい、戦車と同じサイズなんですね、35分の1。ああ、はい、そうですね、うん、って考えると、はい、まあ、戦車模型どれぐらい汚してるかとか、はい、チッピング一つの大きさがどれぐらいかっていうのを考えていくと、あれぐらいやっても決しておかしくはないという。そう、確かにそのボトムズの楽しいところそこはありますよね、うん、その実寸のスケールであり得る大きさというか、そういうことなんですよね、うん、そうかそうかそうか、はい、とりあえずこんな感じで。あー、すごい、うん、さあ、じゃあ次行きましょうか、はい、おお、もう行きますか。どんどん行きましょう、はい、やることいっぱいなんで、はい、すごい。じゃあさっきもちょっとお話したんですけど、はい、今はまず1回目、ウォッシングフィルタリングで全体的なトーンを調整した、はいはい、で、今ピンウォッシュでへっこんでる部分を強調した、はいはいはい、今度は出っ張ってるところ、角とかこういうところを強調する、はいはい、ドライブラシ、ドライブラシ、ドライブラシ、出っ張ってるところにはドライブラシ、ドライブラシ、これがね、やっぱ苦手な人が非常に多いんですよ。あー、でもまあ一番多い失敗としては、つけすぎが多いかと思う。そうなんですね、はい、これね、クマゲ筆というやつ、おー、うん、先がこうなってる、うん、はい、ぼかし用の筆ですよね、はいはいはい、うん、
で、これメイク用です。はい、あ、ちょっと違うんですね。うん、あのもう完全になんだろう、筆の質が、はい、毛が全然違います。これ安いやつなんで。うん、そうですね。こんなの、ね、全然違うでしょ。こんなのもです。あ、ナスカシリーズのね。ナスカシリーズの、はい、出てます。ドライブラシに特化した筆ですね。これも先端形状一緒なんですよね。はい、これ使いやすいですね。はい、これも。これね、僕まだ使ったことないです。あ、本当ですか。うん、あの結構腰があって、はい、でナイロン毛ですね。はい、うん、これね、どれを使えば一番うまくいくかって実はなくて、はい、もうその人の好みと自分の、はい、なんだろうな、これがうまくいったっていうのをやるのがいいと思います。もしあの普通にあの平筆を切っちゃったりとか、うん、なんかそうやって使う方がいいっていう人もいますしね。僕はだから割と普通の平筆で、はい、しかも重毛、はいはい、のやつが一番慣れてるかな。まずはあの正攻法で、はい、のやり方を。一番オーソドックスなやり方ですね。はい、塗料を使ってやるんですね。はい、まあ緑なんで、はい、オリーブグリーン。はい、これに、フラットホワイトを混ぜて、はい、明るい緑を作る、はい、要はこの色よりも1段2段明るい色を作るんですね。でこれはアクリルです。はい、はい、ドライブラシの場合は希釈必要ないですか。うん、あの濃い、ただねこれもねやりやすい、薄さっていうのがあって、あの薄い方がダマにはならないですよ。このね、アクリルもね、結構時間経って、はい、うん、5年とか、やっぱちょっと風邪ひいちゃうとね、ダメっすね。ドライブラシ決まらないっすね。ああ、そうなんですか。なんかそんな感じはしますね、僕の場合。風邪ひいてっていうのは専門用語で言うと。あ、どうなんだろう。あの、僕らはよく言いますよね。瞬間接着剤とかが開封して時間が経って、はい、あの、あんまり固まらなくなると、はい、瞬着風邪ひちってやつ。はい、だからね、特にあの桜井さんが、うん、あの5年間風邪をひき続けてるとかそういう話ではないということをご理解いただいて、桜井さん5年も風邪ひいてんのなっちゃいますからね。まあ、大体こんな感じの色ですかね。はい、あ、いいですね、はい、ちょっとだけさらっとした感じです、うん、ね、まず塗料をつけますね。はいはい、でもう本当にこれもう散々本とかで語られてるんですけど、はい、この塗料のね8割9割落とすんですよ。はいはいはい、まあ、これキッチンペーパーでやるとねエンボス加工してあるから凸凹が分かるじゃないですか。はい、もうドライブラシっていうぐらいだから要は筆が乾いた状態、はい、うん、ドライブラシになったら、うん、こういうところにね、はい、そのエッジの部分に、ね、こうやってこれで1回でこう色が乗る感じっていうよりはこう何回もこう往復してこすりつけてる間に少しずつ乗っていく感じですよね。うん、そんな感じ。こうやって、はい、ああ、もうちょっとずつ乗ってってるの分かりますかね、これ皆さん。いや、皆さんですよ。分かります。あ、聞こえた。このエッジの心が通じちゃったね。このエッジがこう白っぽくなってるんですね。はいはいはい、まあこれでまあ全身やっていけば、はい、で実は2段階3段階やるとどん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 深みが出てくるんですけど、はい、結構苦手な人いるじゃないですか。はいはい、もう一つ最近のね方法としてね。最近の方法。これですね。ああ。来ましたね。ウェザリングマスター。はい、だってグリーンとかグレーとかあるじゃないですか。はい、ね、この辺で例えばこのグリーンだったらグリーンっぽいものを使う。はい、うん、そうするとより簡単に、で多分こっちの方が絶対失敗ないと思います。ああそうなんですか。うん、でやっぱりこれかなりミリタリーっぽい色じゃないですか。はい、これですね。あら、え、なんですかこれ。アイシャドウ。アイシャドウ。ほら、アイシャドウちょうどいい色あるじゃん。ああ、すげえ。アイシャドウでいける。相当昔バンドやってたからですか。ああ、やってましたね。あの黒い口紅とかありますよ。これをね、模型に行きましたね。行きましたね。そうだな。例えばじゃあこの腰アーマーでいってみましょうか。はいはいはい、うん、あ
粉っていうか半練りタイプなんで結構定着してくれるはくれるんですよ。このまんまじゃなくてこの後からまたコートするっていうした方がよりいいですね。結局粉っぽいもんなんで、はい、ベタベタ触ってるとどうしても落ちてきちゃう、はいはいはい、でこのアイシャドウでやるときは一つ注意しなきゃいけないのが、はい、ラメというかあれが入ってないやつ ありますね。そういえばお化粧は基本的にキラキラにして美しくするじゃないですか、はいはいはい、僕は違う汚したくて汚したくて使うんで、そうか、あんなねいらないんですよラメっぽいのは、うん、おばちゃんとかでもたまにねもうウェザリングになっちゃってる人いますけど、ね、汚くなっちゃってるね汚くとは言わないですけどもウェザリングになっちゃってるおばちゃんいますけどね、重厚感が出てるまあこれでもいいですし、あとはね例えばダークイエロー、濃い色、はいうん、こういう色使っても効果てきめんですよ。なるほど、ね、なるほど、うん、ダークイエローは結構その明るめの感じに映えるっていう感じですね。そうですね、きますね、はい、こういう感じで、あーあーいいですね、うん、入りますね。これの方が失敗はないです、はい、おそらく塗料をやるよりも苦手な人はこっちの方が、塗料を使ったドライブラシだと結局その筆目、はい、どっちの方向から筆が入ったなっていうのを分かったらもうアウトじゃないですか、はいうん、これは粉なのでそういうものが全く出ないので、はい、なるほどなるほど、うん、ああ、すごいすぐ光る。ダークイエローですか。いいですね。極端な話、白でもいいと思います。あ明るい濃い色、はい、のとことかはじゃあ白でやってみましょうか。完全に明るい、うん、おー、あこれぐらいの方がはっきり分かりますね、うん、はっきり分かりましたね。強めに、うん、あ、すげーな。これすごいね。どんどんぽくなっていくのって楽しいですよね。ぽく、うん、なってかっこよくなっていくのって、うんね、どんどんぽくなくなっていくのって悲しいもんね。なんかありますよね、うん、本当ありますよね。あるあるある、ありますよね。あれ本当にあるボケじゃないですね。あれ何これみたいな、あれ、いやもうちょっと足すか、あれありますよね。まあ、とりあえずはこんな感じでドライブラシが終了です。おお、刺激がない。あ、強調されてる、ね、うん、あ、いいですね、いいですね、あ、素晴らしい。ちょっとアクシデント発生ですね。はい、はい、はい、見てください、はい、ここですね。あー、そこの接続部分、あ、割れちゃいました。ほら、ね、あー、あー、これがエナメルで侵食して割れるってやつ、はい、なるほー、ならららら、ら結局このパーツがカチッと入ってるから、はい、ここの穴がグッとなってるじゃないですか、はい、このテンションのちょっと負荷かかってるんですよね。ここに当たったからバキッと、あ、うん、だからそこは外しといた状態でやってればウォッシングしてればならなかった可能性もあるということですよね。気づかなかった、はい、さっき作ってたやつあるじゃないですか、昨日塗ったやつ、はい、あれの時大丈夫だったんで、はい、これぐらいなら大丈夫だろうと思ったらダメでしたね。言いながらね、本当はそういう例も見せるためにちょっと計算して割った可能性ありますからね。そんなに優しくないこれぐらいの負荷で割れるだろうつってできるだけもう本当慎重にやるんだったら全部バラバラにした状態でやるの方が、うん、ただやっていくと分かりますよ、ここやばそうだなっていうのが、うん、特にパチッとかグイッて力入れて押し込むところは基本的に外しとけば、はい、そうですね、うん、パチンっていうところはですね、うん、はい、さて、はい、じゃあ次はどうしましょうか、はい、シッピングいきましょうか。おシッピングきた、いわゆるサビサビ、前にもやったんですけど、はい、うん、これぐらいになると、うん、ああいうサビもいいんですけど、はい、いわゆる角が擦れて、はい、うん、なんだろうね、ただ銀もいいんですけど、はい、塗料がめくれて銀のとこが錆びたり劣化していった色、はい、ああ、うん、なるほど。それでね、だいたいグレーと茶と黒を使ってその色使う作るんですけど、はい、ちょっとやってみたらこれがいい色になった、はい、おガイアの赤錆、赤錆、すす、すす、
それにガイアのこのストレーキンググレー、フレームアームズガルカラーですね、うん、この3色で、ただこいつにやっぱりテクスチャーが入ってるんで、はい、すごくいいです。ああそうなんですね。見つけたと思って、この赤サビにグレー、はいはい、どんぐらいかな、もうかな、1対1ぐらいですか、そんぐらいですね、はい、あのね、茶だかグレーだか分かんない微妙な色がいいんですよ。とりあえずまず2色で混ぜるでしょ、はいはい、このね、なんとも言えない色、はいはいはい、もう茶だかグレーだかこのね、なんとも言えない、なんだろうこれ、はいはい、なんすかねなんだろうこの色が、これにね、このすすをちょいっと、おお、うん、これも1対1対1ぐらいですか、まあ、それぐらいで混ぜて調整するのがいいと思いますよ。ああ、あの僕よく言うんですけど、はい、あの公園の鉄棒のあのサビタンの色、ああ分かりました、はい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 、 あ、 の、うん、あ、 あれか、あの感じ、あのそう、手くっさくないやつ、あれ、うん、あの感じ、はい、でこれを筆でちょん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 書いてってもいいんですけど、はい、まあ、まあ最近流行るのがこれですよね、スポンジ、スポンジ、はい、このスポンジの発泡部分が意外にいい感じを出してくれる、はいはいはい、ちぎったぐらいの方がいいかもしれない、うん、そのエッジの部分とかの、 あの形とかが出ちゃうからってことですか、ね、それもありますしね、ランダムになる方がより面白いじゃないですか、うん、じゃとりあえずやってみますね、これをつけます、うん、でこれもさっきと同じですよ、ここにバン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 やってかなりな部分まで落とす、意外とスポンジってあの中の方まで染み込んでますからね、そうだからね、これがねやりかなりやらないと、でこの角部分にね、はいはいはい、これもあー渋い、渋い、出てるか、出てるか、あ、出てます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 、見えるかな、みんなって感じかな、あー、あー哀愁が出てきている、哀愁、はい、哀愁、はい、そのもういいですね、なんかもう今もう頭の中にあの悲しい時も悲しい時もエンディングの歌だすげえ、すげえ説明あれ、打たれてるやつあ、だら下ね、あーあー、気持ちいいの入りましたね、綺麗、綺麗、すげえ綺麗、これ綺麗、でもやりすぎたな、やりすぎですか、いや、でも画面で見てすっげえ気持ちいいですよ、はい、じゃあ残しときますか、はい、とりあえず、うん、すごいいいですよ、ミーゴの時の、はい、あの桜井さんのサビあったじゃないですか、はいはいはい、あれは今日はないですよね、あれはね、このサイズでやると相当ですね、違うってことですよね、うん、あのめくれとかっていうことですよね、そうそうそう、はい、っていうことですね、まあでも、まあ、入れる人もいますけどね、いますけどね、でもそれはもう模型的なデフォルメっていうことですよね、うん、サイズ感無視 の、 そのもう見せるっていうことですね、はあ、なるほどなるほど、そっか、サイズ感に合わせてこのサビも変わってくると、だってガンダムでも入れる人いるんだもんね、うん、ガンダムであれめくれるほどって言ったらもうすっごいサビでもそれもそうやって楽しむっていうのもありはありですよね、あの模型ですからね、やっぱ誇張しないと面白みはないんで、はいはいはい、そのモノマネと一緒だな、あーそうだね、あそうそう、うん、誇張すごいですよね、うん、そんな本人やってないよたまにそのもうそっくりなモノマネしてちょっと地味な感じに終わる人もいるもんねいやほんとそっくりなんだけどなっていう、雄三さんだっけ、あの加山雄三のむっちゃうまい人とか、うん、あの人むちゃくちゃうまいじゃないですか、うん、うまいですね、でもなんか他の似てない人に持ってかれちゃう節ありますよね、うん、その本人のね特徴ってあの本当はそこまでないのをみんなね、はい、そこのイメージで捉えちゃってるからね、はい、これ今モノマネの話だよ芸能で違うじゃん模型はね、そっちメインで言っちゃダメだよ、そうですね、そうですね、モノマネみたいなもんで素手で止めないと雄三っていう人いるじゃないですか、ダメだあの同期でペレクサラっていうのがいるね、ホテイさんのモノマネあるから、あそこまで誇張しなくて、そうそうそう、だってあのピンポンやってるじゃん、ピンポンやってますからね、あれはダメだよな、そうですね、
コーナー作ろうかそのコーナー、Qちゃんと清でモノマネを語るコーナーそうそうコンプレックスの固定さんはペイみたいな動きするよコーナー作ろうかコーナーをモノマネのコーナーをみんなやるの本当にいいのあの Be My Baby のねビデオクリップのやつがねすごくよし作ろうコーナーを作ろう日本一かっこいいビデオでしょあれめっちゃかっこいい斬新ですね、はい、あの同期だとモノマネやってた人いるんですけど、うん、やっぱりなんか、まあ、似てるっていうよりかなんかもう全然似てないんですけどやっぱなんか笑っちゃうんですよねそうなんだねしょうがない、しょうがないね。一くだりあった後から来たら、やっぱりね、いいよ、そのポジションになるのはもうしょうがない。言ってる間に、言ってる間に、いやもうこれぐらいの感じいいですよ。そうなんかやっててくれる方が僕的に気の楽だ。そうそうおーおーって見られるとね。それちょっともうやっぱ桜井さんの口から やっぱそれを言ってほしいんですよね。意外とね僕らコメントで怒られるんですよ。そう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 。桜井さんがやってるのにいろいろ喋んなくてクソゲームみたいな。そうなんですよね。いやあのねこれぐらいの方が気が楽なんですよ。うん、そうなんですよ。だからこれチームですもんね。チームです。僕ら一緒にやってる。ありがとうございます。だから、送らないでほしい。コメント送らないでほしい。元か、モケバラエティ。モケバラエティ。モケバラエティ。こことか一回パーツ外してやると、入りやすいですよね。はい、ああ、なるほど。で、さらに、はいはい、取れっかな、うん、取れるな。ここ、もう、外して、はい、あ、エッジのところに。で、内側までちょっと入り込んでる感じ。そうそうそう。単純にあのこの外側を撫でたより、はい、この開閉する部分が少しやられてると。はい。あー、うん、あーなるほど。いいですね。で、ボトムズとかだったらもうきっちりはまってないのもかっこいいかもしれないですね。あ、そうですね。トレードしたパーツの汚れ方が違うものがチグハグにね、はい、組み合わさってるとか、退色加減が全然違うとか。はい、あー、あーいいですね。あ、入ってる。入ってる入ってる長い、うん、あなんかこんなことやるのに一回パーツを外したりとか、あとさっき言ってたこの手すりっぽいところ、まさにこれこそ鉄棒のように、あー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 なってるなってる、 あと爪いい感じになってますね。でしょ錆びってるでしょ。爪めちゃくちゃ鉄棒みたいになってる。俺の爪がねすごい乗ってる。すげえいい感じ乗ってますよそう、まあじゃあとりあえず、チッピングこんなところにしときましょうか。あとでまた調整かけますけども、はい、こんな感じ。あーすごい、わーすげえわ。つま先とか、はい、うん、あーやーべえっすねこれ、うん、はい、あーすげえ。はい、じゃあね、最後にもう一発いきましょう。もう一丁、もう一丁、うん、やっぱりちょっと赤み足んないじゃないですか。はい、はい、うん、赤み、赤み欲しいですね。まあ確かに、うん、赤みは。それなんでこの今回キサビ使ってみましょうか。キサビ、うん、赤じゃなくて木の方で、木の方がね、スケール的に映える気がする。サビとして使うっていうより、はい、本当に味付け、七味振るみたいな感じ。七味、どれ、一味じゃなくて七味。七それ好みなんじゃないですか。そうだって思いますよ。俺は一味派で。一味でもいいんじゃないですか。はい、じゃあ、はい、サビを少し加えましょう。はいはい。ね、まあ、どこでもいいんですけど。まあ、本当に場所を絞って限定的にね。なるほど、うん、なるほど。やっぱりこのボトムズとかってその同系色でまとまりのあるカラーリングの機体とかが多いんで、そういうのを差し色的な感じで、そうですね、どっちかっつったら、ええ、ちょっと寂しいんでね、はい、絵的に映えるというか、そう、はい、
本当にそう。スマホ向こうにあるんだけど、ちょっといいのをね見つけたからね撮ってきたんですよ。うん、うちの扇風機、あの外に出してあるんですね、それがこんな感じにサビが浮いてきてる。なるほど。そら扇風機外に出すとこうなるわ。なんで扇風機外に出したんですか。あのあれですよ、僕塗装ブースの代わり。なるほど、扇風機であれを外にベランダに置いといて、はい、扇風機の後ろ側からエアブラシ拭くのが一番吸ってくれるっていうのが分かる。でそしたら錆びて、そしたら怪我の功用ですね。これを発見したわけですね。あとはちょっと周りをねぼかしたりいろんなことをやって、軽くなんだろうな、それこそピンフィルタリングじゃないですけど、ちょっと茶っぽくしてやったりすると、それもね、これでもあれですよね、まあ、今回のハウトゥー用にバッてそのやってるんで、サビ一色でやってますけど、いろいろサビいろいろ混ぜた方がまた重厚感出ますよね。出ますね。うん、サビでここの部分は赤サビでいったりとか、そのサビのその時間経過によって、その劣化したサビだったり、その生きてるサビだったりとかがいろいろ混ざったら、また情報量増えて面白いですね。そうだから、あとは完全に乾いたところでこのオイルみたいな、ちょっとまあスモークグレーみたいな感じなんですけど、これ上からちょんとやったりするとまた色味も変わったり、サビの上から、そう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 、でそのサビに染み込ませる感じ、これを、そうするとまたこれはこれでね、はい、とりあえずじゃあこんな感じかな。すごい、もう一つまだ行ってくれますか。おお、ここまで来たらとことん行こうよ。はい、行こう。最新のレザリング、一番新しい部分、はい、銀。ああ、シルバー、ね、ペイントバーか。これが一番ね、多分失敗ない、はい、みんな。で、いいですか。うん、要はこのフェルトをね、はい、通過してくるぐらい、はい、銀の粒子が細かいんですよ。ああ、そういうこと、ね、そうなんですね。あの塗料よりも圧倒的に、はい、はいはいはい、ね、本当に角の角、はい、もう例えばこれが1年使ってるとしたら、はい、昨日とか今朝の剥がれですよね。はいはいはい、ああ、なるほど。もう剥がれたばっかりで、まだ錆びてく前、はい、だからさっきのこの錆のチッピングやった内側に入ってるといい感じ、はい、で錆びた上からまたさらにガンってぶつかって、そのさらに下の銀が出てきちゃってる、そういう感じですよね。ああ、はい、ああ、いいっすね。これを上から足していく感じなんですね。もう乗せて乗せてですよ、もう。あ、ね、電車の中傘忘れちゃったんですよ。サビて帰るしかないだろ。サイボーグか。あ、こんなものかな。うわ、すげえ、すげえ。あんまやりすぎるとね、キリがなくなるのと、はい、打足になっていってしまうので、あ、まだやりてえな。ちょっと確かに多すぎたら、あのちょっと単調な感じに見える時ありますもんね。そうなんですよね。逆にそこが目立っちゃって。全部に入れたかったのねっていう感じになっちゃうと。ああ、なるほど。そう、もう止まらなかったの、ごめんなさいって。そう、もう止まらなかったの。はい、まあこんな感じですかね。おお、すげえ、これはすごい、はい、行きましょうか。いや、ほんとまあ、大体こんなところかな、はい、テクニック的には、はい、いろんなものをこう重ねてって、はい、ウェザリングの一連の流れ、ね、基本的なテクニックのその王道というか、そういうのを紹介してもらいました。じゃあ名前つけましょうか。はい、名前なんですかね。そうですね、
全体通してなんか一個一個全体通してですかね。うん、な何個ぐらいの工程？ウォッシング、ピンウォッシュ、ピンウォッシュでドライブラシ、ドライブラシ、チッピング、チッピング。で最後にサビ入れて、銀ブラシして、してまあ6、7工程なのかな。七味唐辛子。ねえ。七味や。桜井印の七味唐辛子。なんか超特ウェーブみたいなかっこいいね。桜井印って。あ、そうかそうかそうか。前にも桜井さんに言われてましたね。ずっとあの俺の時の方がかっこ悪くないじゃないっていう名前言ってましたね。中間って超特ウェーブやりてーとかさっきもなんか言えるじゃないですか。なんかあ、じゃああれじゃないですか、桜井レインボーじゃないですか。まあ、じゃないですけどレインボーレインボー桜井でもいいですけど、レインボー桜井7技で6、7ぐらい、はい、まあ、細かく言えば8になったりとか、はい、その大きく分けたら5工程だったりとかするけれども、まだね、本当は2つぐらい足したいところも、退職やったりとか、レインボー桜井でいいかな、レインボー桜井、レインボー桜井西とはかけ離れてる、いいですよ、いいですよ、レインボー桜井はもうすごい汚い色に刻みとすすと はい、じゃあそういうわけで、こちらの奥義レインボー桜井でございます。決まりましたね。こんな色の虹じゃない。でもモデラー的にはすごく綺麗な虹なんで、ね、今ちょっとその汚い虹がかかってますよ。こんなこんなうわ、この中顔悪い、検証みたいな、ありがとうございます。さあ、エンディングでございます。さあ、桜井さん、はい、先ほどの、ね、ハウトゥーのやつをちょっと調整してもらいました。はい、これすごい、まだヤンキーのやつが残ってる。ヤンキーのは気づけないです。あ、すげえ。あ、いいですね。どの辺のところちょっと調整しました？多分全体的にですね、はい、やっぱりさっきやり方を一通り見せてるんで、はい、やってないチッピング、やってないサビとかってるんで、はいはい、その辺を全部付け足したりして、付け足したり、しかしやっぱ足回りでしょうね、結構汚してるのは。はいはいはい、あーあーそうですね、あーいいですね、あーすごい、あー、まあ、でもこの家で作ってきたのともちょっとやっぱりニュアンス若干違うんですよ。はいはい、ああ、違いますね、違いますね。これはどういった違いですか？いやー、なんかやってるうちにこうしたいなと。こっちの方がドライブラシ強めなんですよ。はいはいはい、で、やっぱりドライブラシをやったんでチッピングそんなしたくなかったんで、もうドライブラシで際立てて終わらせた感じですね、こっちは。なるほど、で、今日やったやつの方が汚れ的にはこう、ひどい汚れ、ひどいっていうのと、あとはテクニックを全部盛りしたんで、はい、うん、さあ、そういうわけで、エンディングということで何かお知らせはありますか？お知らせですか、はい、あ、じゃあいいですか、はい、今発売中の、はい、ガンダムウェポンズですね、はい、ハウトゥーをやらせていただいてるんで、はい、よろしかったらお買い求めください。ぜひ皆さん買ってください。皆さんお金はないですか？お知らせ、単独ライブ等ないですか？はい、じゃあこれからも、楽しく過ごしていきたいと思います。さあ、もこんちゃん、今月はここまでです。また来月お会いしましょう。さよなら。